大阪どうなの？いやだがもうメキシコよ。大阪は日本のメキシコ。怖い。いやでもね、怖いと思ってた。勝手に。怖いと思ってたんだけど、いや、たこ焼き食べてない。怖いと思ってたけど、普通人情の街ですね。なんか人がね、あったかいわ。やっぱ。チャオキョより。チャオキョよりあったかい。いや、もっといじめられるかと思った。お前、標準語やな。殺すわ。で、路地裏に連れてかれて、ファイトになるかと思ったけど、そんなことなかった。みんな友達みたい。マクドシェイキ マクドシェイキは食ってない。いや、ちょっとやっぱ怖かったよ。ちょっとね。ちょっとばかし。あ、大阪城見ました？いや、見ましたよ。あ、ま、その遠目にだけど。遠目に見ました。いや、通天閣、実は見てない。わかんない。どれが通天閣かわかんないから、手当たり次第通天閣ってことにしてた。あれも通天閣、これも通天閣って。何食べた？いや、それは言えませんよ。法に触れないもの食べた。いや、明日だよ、もう。やばくね？普通に。551食べてない。帰り食べようかな。いや、なんか普通に、俺睡眠調整完璧だからいいので、だいぶ眠いの。眠いのよ。ちょろっとやって。昨日、かなえがキャスしたみたいなの聞いたから、まあ、ワイもやっときますかーって感じで。はい。あ、エナドリ買いました、皆さん。ASAP。ASAP ベイビー買いました？買った？飲んだ？ね。アサップだと思ってた？わかんない。俺、エイサップって呼んでる。エナドリすぎた。エナドリだもん。まあ、なんか気合い入れたい時に飲んで。いや、オフっぽいというか、やっぱね、仮にもやっぱね、宿屋だからさ。いや、なんか声、張れない。いや、張ったっていい。張ったっていいんだけど、張ったっていい。風呂とかなら別に張ったっていい。別に風呂ならね、張ったっていいですよ。セルフエコーじゃないでしょ。ガチエコーでしょ。今のでバレたら嫌すぎる。宿屋。え、なんか聞こえたって。ウィーン。はい。関西の宿屋、関西のメキシコにいます、今。いや、でもね、いいよ。いい。今のところね、大阪のいいとこ言える、俺。いや、俺ね、かなり偏見持ってたんだけど、大阪に対して。かなり偏見持ってたんだけどね、いいところの方が多い。今のところ。長く住んだらメキシコなのかもしんないけど。いや、なんかね、怖がってた、普通に。いや、怖くない。みんなね、気さく。話しかけてくる。タクシーの運転手とか。いや、よかったよ。金髪のタクシー運転手とか、ピアスめっちゃ開いてる運転手とか。あと、後ろから見たら沖縄のヤンキーみたいなおばさんとかいた。いや、癖強いね。え、でもね、マジで優しい。あと、めちゃめちゃ栄えてる。すごい。で、これ栄えてるだけで言ったら別に言っておくよ。もう同じなんだけど、栄えてるんだけど、スペースがある。その道路とか、マジ広い。なんだろうね。空間が広い。いや別に舐めてなかったんだけど、え、なんかね、別の国みたいな。マジでビルとか高い。東京はさ、狭いから、建物の高さとか感じづらいというか、そもそももう首めちゃめちゃ上に向けないと高さ感じれない。まあ高いんだけどさ。でもその空間が広いから、全体を見渡した結果、高い建物の圧がとんでもない。一瞬小人になった気分になる。明日の準備バッチリ？いやー、とちるかもねー。
いや、実際、とちるかもね。いやー、やっぱさ、大丈夫だよな。やっぱ曲数多いからさ、とちるだろうね。とちり手たちが来るかもね。でもね、とちってないふりするんだよ、俺は。とちったって。とちってないふりすれば、ミスってないことになるから。明日何時起き？まあ、法に触れない時間に起きる、明日は。ほんまやで。嘘っぽい、なんか逆に。マクドシェイキーで、なんだっけ、マクドでお芋三種箱か、言う？言わないか。じゃあやっぱ河川嘘つきだ。